今日はですね、空2がですね、オープン AI のですね、動画生成サービス、空が突然サービス停止というニュースについて解説したいと思います。私のね、バスケットボール動画とかでおなじみのですね、非常に面白いサービスだったんですけど、僕は多分世界でも一番壁の動画撮られてる人間だと思いますけど、あれなくなっちゃうとですね、気軽に生成 AI で僕の顔使えなくなるんで、何らかの対策は考えたいなと思っておりますけれども、なんでこれ、停止したかというとですね、これオープン AI のですね、非常に厳しい収益環境があると。チャット GPT で爆当たりしてですね、空2でも当たったんですけれども、せいぜい数百万ダウンロードにとどまって、ダウンロード数もどんどん落ちてきている。多分ね、僕のバスケットボール動画が一番伸びてんのかな。ただ、それ結局 TikTok とかに転載されて、それで広がってるんで、空で SNS みたいなものを多分目指してたんだと思うんですけれども、そこまで面白い動画がボンボン出てきたわけではなかったし、TikTok のアルゴリズムに負けてるというかですね、僕のバスケットボール動画とかまさにその典型なんですけど、空2は生成にだけ使われて SNS としてのアクセスは全くないと。ダウンロード数ももう、直近で月100万ダウンロードぐらいまで下がってるらしく、逆にですね、たくさんの映像を学習データで使ってるので、著作権の問題、巨額の訴訟、ウォルト・ディズニーとはですね、和解をして提携をすることになってましたけれども、これも破談になってしまいましたということで、世界中の著作権者を敵に回して巨額の訴訟を恐れていると。そして、IPO をするにあたってですね、こういう儲からないプロダクトはどんどんやめていこうと。売り上げも伸びてるんですけれども、シェアは圧倒的ナンバーワンのシェアだったんですけど、Google のジェミニにですね、相当やられてきていると。動画生成に関しても C ダンスっていう中国のサービスに完全に負けちゃってる。実際僕もチャット GPT 最近あんまり使ってなくて、ジェミニをやっぱり使うようになってるんですよね。特に画像生成でナノバナナ2がめちゃくちゃクオリティ良くて、日本語の間違いがほとんどなくなったので、そういう意味でも使われているということで、ジェミニのシェアが急速に上がってるんですよね。で、実際僕が使ってるのもジェミニがほとんどだし、チャット GPT 使わなくなってるんで、これだけね、早くなっちゃうと、進化が早すぎてですね、オープン AI も昔ブラウザ競争でネットスケープが負けたみたいに、Google のジェミニがですね、マイクロソフトのインターネットエクスプローラーみたいにですね、来る可能性は非常に高いなと。というのも、オープン AI はですね、独立した企業で他に収益源ないので、そこも伸びてると。うまいことやったのが、アンソロピックで、クロードというですね、クロードコード、つまりプログラマー向けのソリューション、そちらの方が当然アリアダプター多いですし、お金を払う人たちも多いわけですよね。だから、それはすごく当たったわけですよね。だから、Google はもう王道で、他で検索エンジンとかで稼いでるんで、YouTube とかで稼いでるんで、もういいよと。オープン AI は収益源、これしかないんで、チャットとかですね、画像生成とかしかないんで、空2、巨額の訴訟リスクもあって、ネタ全然できてないということで、これはやめましょうという、そういった判断になるのも、致し方ないかなというふうに思いますが、フレーモンバスケットボール動画がなくなるのも寂しいので、何か代替手段を考えていきたいなと思っております。今日のニュース解説はこの辺で終わりたいと思います。いってらっしゃい。